新しい動物バスマット。好きなインテリアのテイストに合わせてデザインは3つあります。軽装灯を使用しているので、さっぱりさ、機能性も併せ持ったバスマートです。2019新しい日本。おしゃれし、かわいいデザイン。厚みが増えして、吸水量もアップ。トイレや廊下を濡らさず。吸水量が多いから、家族みんなで使ってもサラサラ。どこでも使えます。美しい実用。おしゃれな動物バスマット。飾りも同じ癒しさ。日本軽装度専門材料。日本 A プラス軽装度。不快感のないお風呂上がりにお部屋の湿気を取ります。すっきりさっぱり生きていく。常に表面が乾燥しているので菌や優れた消臭効果を発揮します。 SGS 合格検査に証明されています。日本の職人が作り上げたのが軽装度バスマットです。可愛くて健康安全になろう。